for it all. Maybe take a ride on this pipe train. Hold it in, wait for it. Here come the fall. Oh, your mind's been spun into a web. 前お話ししたここはレストランじゃないんだよ。誰かが持ってくるのも待つんじゃなくてバーベキューだからさ、みんなで作っていく場所で、その中自分で焼かなきゃいけない、自分で掴みに行かなきゃいけない、自分で話しなきゃいけないっていう場所だと思うんですね。だからそこが違う、一般団体とスクールバンドの違い。これまでは皆さんどちらかというとああせこうせ、こうした方がいい、ああした方がいいばっかりって言ってましたけど、違う、ここは皆さん自分が掴んでいくところだからね。このスタンスをやっぱ確認しなきゃいけないんですよ。そういうこと視点で見た時に明らかに4月よりもいいで、去年よりもやっぱり反応の良さを感じる。レストラン型、バーベキュー型だからこそ、自分がどういうスタンスで臨むかが結構チームの大きな空気を作る要素になってくるんですね。あとね、今ちょっとだけ僕が気になるのは、リーダーがつぶら役になってる。誰かのために動くのがもちろんリーダーではあるけど、リーダーというのは誰かを導いていく存在なんだから、リーダーが全部動いちゃダメだし、動かさせちゃダメだ。皆さんもそう。意味わかる？リーダーがいろんなこと案内して行こうぜって言った時に、おーしって私たち行くよってちゃんとフォローしないといけない。そのフォローが少し弱い。例えばさっきご飯準備する時にみんなでやれば5分で終わるじゃん。それをリーダーとように動いてる人たちが何人かいるよって、そういうのが続いていくと、実は気がつかないうちに結びつきみたいのがだんだん弱くなっていく。なぜならあなたがそういう感覚を持ってないから。動かなくなっていく。チームとして動かなくなっていく。誰かが動かして、気がつけばレストランになっていく。バーベキューでしょ。伝わる？わかるかな？ちょっとそういう感覚は持った方がいいよ。リーダーというのは誰かのために動くだけじゃない。リーダーというのはあっちに行こうぜってところは鼓舞する存在。マネージャーではない。ご飯を用意するではない。ほらご飯用意しようよっていうのがリーダー。あ、そうだねそうだねっていうのがフォロワーね。気づいた？皆さんはリーダーに全部させたっていうところがある。少し変えた方がいい。そうしたらあなたがもっと生きてくる。あなたが輝く場所がもっともっと作れてくる。関係ないようですごく関係ある。チームプレーだからね。少しね、自分の意識の持ち方、あとはチームとの関わり方、そして自分の立ち上げ方みたいなのを少しね向き合っていく、今いい機会だと思うのでやってみてください。ほんのちょっとだけどね、3ヶ月後のあなたの人生が変わってるかもしれないよ。今ここすごくいいタイミングだし、すごくいい雰囲気、ね、ここでもう一個みんなで上げていこうよ。な、はいタッチ、はい頑張ろう、はいはいタッチ、はい頑張ろう。失礼します高田要です。パートはトランペットパートです。4年になります。初めの高校1年生の頃は本当に小学生レベルのマーチングのなんか経験しか持ってないので、すごくいろいろなことを教えてもらって、で逆に今こう1年とか9年目になってくると、逆にそれを教えないといけない側になってくるので、なんかすごいその人たち、その教えてくれた人たちとか引っ張ってくれた人たちの大変さっていうのを知ってるし、教えてもらう時にこう何がわからないのかっていうのもとか不安さっていうのもわかるので、自分の経験を生かしながらやっていかないといけないなっていうのを感じます。ムーブの時にはクラスリーダーもやらせてもらったので、そういうところでなんかこうリーダーの大変さだったり、なんかこう全体を優先するがあんまりに個人でこの子をちょっと見てあげないとっていうところができてなかったので、今は特にリーダーはしてないので、どちらかというとこうリーダーがリーダーの力を発揮できるように、何でもない自分がこう個人のために働いてあげるっていうのを今は大切にしています。クラシックと比べてやっぱりこうギミックがだんだんついてきたりとか、全国に向けてまた東海を突破するっていうののこう目標がだんだん近づいてきたんで、自分の中では結構焦りとかもあったんですけど、そうですね、やっぱりなんかこう一緒にみんなこうしたらいいんじゃないかとか、自分が一人で何かやってるとこう何々とかなんか寄ってきてくれるので、こうなんか団結力っていうのはこう夏合宿よりもなんか上がってきたかなって思います。
平日とかもあんまり時間が取れる生活じゃないので、こういうところで濃い練習をしないといけないし、やっぱりルーキーの子とかもそこでこうしっかり見てちゃんとできてるかっていうのを確認しないといけないので、濃厚な時間を過ごさないといけないからもう本当に必死です。自分の中では今年が一回一区切りになる予定のシーズンなんですけど、今まで通りやることをやってしっかりこう一つ一つをこう着実にやっていって全国に行きたいと思います。今年のガードはメンズが増えましたね。4人入ってくれました。11分の4、8になっちゃった。4メンズです。テンポが速いでJ-POP とかでこうスピーディーな曲が多いので、とにかくこう音楽のスピードが落ちないようなスピーディーな振り付けにしてます。難しかったのはもう本当に日本中が知ってる曲、世界中が知ってる曲だったので、なんかそのみんなが一般の人たちが聴いてるリズムと外れた振り付けになったら聴いてる側もこう入り込めないだろうなみたいなのはあったので、なんか一般のお客さんが音楽を知らないお客さんも聴いててもこう一緒にリズムのあの曲ねって言ってリズムに乗れるような振り付けになるといいなと思って頑張ってました。ピンクのイメージはギャルです。ショーのピンクで言うとちょっと意地の悪さみたいなのはあるかなって思ってるので、ソロとかのダンスも優雅なだけじゃなくてちょっとツンとしてる感じの振りが多いかなって思います。でも8月は良くも悪くも勢いがあって荒削りな部分があったんですけど、なんか今回の合宿はルーキーも含めて落ち着いてきてるなっていうところはあるので、スキルもメンタルもやっぱり2ヶ月で成長したんじゃないかなって思います。高橋もなみと申します。パラガードパートです。フォーカスは1年目です。自分にできることを最善線みんなで共有できるようにしたりとか、間違いが起きないようにここ指摘しようとか、自分の得意なことで、チームを良くしようっていうみんなやる気のある子、志の高い子がいっぱいいて、いい意味でギャップがありました。個人的にはやり方であったりとか振り付けの好みであったりとか、全然今まで振ったことのないような動きにちょっと戸惑ったり、ボールの重さであったりフラッグの重さもいろいろ違って、そこから一旦壁がちょっとできてしまって挫折もちょっといろいろあったんですけども、全然今までの人生では多分見れなかったであろう自分が見れてびっくりしてます。今まで私は全然自分の動きとかダンスとかも自信持てなくて、下っ端であんまり、うまい踊りとかも全然できるような経験もなかったんですけど、今年いいことに、ソロをいただけて、それを皆さんに堂々と胸張って踊れるようになりますしますそこです、お気に入りのポイント。合宿、前回は振り打ちしがメインで多くて覚えることがたくさんで、体力的にはちょっとまだいけるなっていう余裕がちょっとあったんですけど、今回はもう体力的にも精神的にも結構ボロボロですね新しい技とかでも膝も痛いし股関節も痛いし満身創痍です。でもいい経験は積めました。確実に実りのある合宿でありました。今年はカラーガードチームルーキーがもうほぼほぼ大半を占めるぐらい多くて、ちょっと統一性とかもなかなかうまく取れなかったりもしたんですけど、去年までいらっしゃった方々が積み上げてきたものを大事に、私たちもそれを同じように後世につなげられるようにしていきたいと思っています。これで終わりにはさせたくないので頑張ります。榊原朝香です。フロントキットです。5年目です。夏合宿と比べたら落ち着いて丁寧に、リカさんにも夏合宿の時に
こう的が大きすぎるっていう、もっと狙いなさいと、ちょっと秋の感じはしてきたなっていうのはありますけど、ちょっとまだもう本当にもうちょっと頑張らないと気持ちよく本番はできないかなっていうのは思いますね。3週間後に本番みたいなもので3週いますまあちょっと今のままでは東海大会フィットのラインとしてできてるところはいっぱいあるんですけど、もうちょっと頑張りたい、自分も含めて。それが山積みです。東海大会で本当にみんな全員が同じ温度感で気持ちよく本番を終えたいので、結果がどうであれそのためには本番でやりきるためにはもう準備が本当に必要、日曜日はあと3回しかないですけど平日もあるのでもうやるしかないですね。なんかフォーカスらしさが好きって言って入ってくれた人が多いと思うので、今度は自分がフォーカスとして全面にフォーカスらしさ、元気とかパワフルみたいなところをフロアで出してもらいたいなと思います。去年全国大会に向けて、頑張っていくという空気の中でみんなすごく必死にもがいて、立ち向かった1年だったと思うんですね。そこからスタートした2年目ということで、またこう自信をつけてる反面、やっぱり不安があったりとか、やっぱり日々の中でいろんなチームを作っていく、できてくるまでの中でいろんなことがあったと思うんですね。でもやっぱり、今年今10月県大会が終わってきた中ですごく一つの目標に向かってチームが出来上がっていくんだなというのをこの合宿の中でフォーカスの皆さん見ててすごく感じるんですね。楽しそう。同じ時間を過ごすことがこんなに価値があって、こんなにも心を揺さぶって、こんなにも人生を豊かにするんだなというのを改めてね、フォーカスが楽しそうに練習してるのを見て強く感じます。皆さんの成長をすごく変化と成長を楽しみにしてます。やっぱりフォーカスがパフォーマンスした後、あるいはフォーカスが歩いた後にはたくさん花が咲いていって、その花を見てまたたくさんの人が勇気づけられたり、楽しみをそこで感じたり、また一つの目標が生まれたりして、そんないろんな人にとってのこの花道を作るようなチームになってほしいなって今年も改めて感じました。応援してます。はい、お疲れ様でした。帰るまでが秋合宿なので、昨日雨だったのとかもあって私もう真っ暗なので、道滑りやすかったりとか、疲れてさ眠くなったりとか、そういう時はちょっと心配だなって人はLINE なり電話なりして気をつけて帰ってください。